いやあ、せつなけいすきだよ。皆さんはボンバーガールというゲームをご存知でしょうか。ボンバーガールとはボンバーマンシリーズの一つで、ボンバーマンって言ったらね、最近じゃあスイッチとかでできる、スーパーボンバーマン R オンラインっていうのが結構たくさんの人数でできるボンバーマンですね。そちらの方が有名かと思うんですけど、それとはもう一つゲーセンで確か3年前から稼働しているアーケードゲームがありまして、そちらがボンバーガールです。みんなが知っているボンバーマンとは違うルールで楽しめるもう一つのボンバーマンの形っていう感じであるゲームでして、今回そちらの方ゲーセンで映像を録画して、その後俺が解説のようにちょっと声を当てて今回動画にしてみました。皆さんにこのボンバーガールというゲームのことを知ってもらえたらと思いまして動画にしております。はい、はい、そのままやな。はい、チーム戦なんですって。はい、なわけでね、もうさ根本的にこの時点でもう全然ルール違うわけですよ。皆さんわかりますか。敵倒すのが目的じゃないらしいわ。じゃあボンバー、バトル基本その1、まずは自分をパワーアップ。これはボンバー R の方でもあるよね。緑のブロックをボムで壊すとアイテム出現、それを集めてパワーアップしましょう。特に大事なアイテムが経験値集めてレベルが上がるとスキルが使えるようになります。スキル点があるらしい。スキルシステムになっとんやなこのゲーム。って感じでボムを置いていく。確かにアイテムが出てきような。この辺は本気のボンバーマンみたいにパワーアップのアイテムがあるらしい。結構エフェクトっていうか見た目がだいぶ違うしね。でこの辺のアイテムを集めるんは本家っていうかみんなが知っとるボンバーマンと一緒らしいわ。こんな感じでブロックを壊していって、こういう経験値アイテムとか経験値とかあるらしい。なんかチームのねレベルの概念があって、チーム全体のパワーアップにつながるらしいんですよ、この経験値を集めたら。そこはちょっとチーム戦ならではの、このゲームならではのボンバーマンの形になってますね。もちろんこのボムを手に入れればボムの出せる数も増えますしみたいな。チームレベルが上がってスキルが使えるようになりました。白のスクリューボムはブロックを一気に壊せる便利な技。でもスキルを使った後また使えるようになるまで少し時間がかかるので注意ですよ。というわけでね、固有のキャラクターによって固有のスキルがあってね、またそれがさ本気のボンバーマンにはないようなスキルだったりしてさ、キャラごとにいろいろ使い分けがあるわけで、アイテムでパワーアップできたら敵に攻撃を仕掛けましょう。目指す マップの上端、敵のベースですよ。ベースとかあるらしいわ。つまり敵の本拠地に攻め込むゲームなわけで。でだ、これがスキル。この今使ってる白っていうキャラのスキル、ブロックをたくさんいっぺんに壊すことができる。バトル基本ソロに味方のベースは守ろう。この青い建物が味方のベース、ここを破壊壊されたら負け。しっかり守りましょう。というわけでこれの青が自分の陣地、これを守ることが一つの勝利への第一歩になるわけで、敵がおる、敵がおる、敵を切るから、あっ敵です。僕やスキルを倒してベースを守りましょうっていう頃には敵の HP えらい減ってますけどね。
いずれか敵の HP えらい減らせてますけどねって感じでボム置いて、相手がクラクラしてるところにボムを置く。ゲギャーやりましたね。これでしばらくは安心です。だそうです。では改めて目指すはマップの上端、敵のベースですよ。わかりましたお姉さん。というわけで上に向かう刹那圭介。お？バトルの基本その3、敵のタワーはなるべく壊そう。本拠地以外にもタワーっていうのがあるらしい。この赤い建物は敵のタワー、ここを壊すとアイテムがたくさん出てくる。それに敵がやられてもここから復活できるようになるので、バトルを有利に進められます。リスポーン時点らしいね。これね、ちょっと画面では出てきてないんですけど、プレイヤーの手元にねタッチパネルがあってね、そのタッチパネルの方からチャットとか、このリスポーン時点の選択とかができるんですよ。ちょっと今回のプレイでは俺そこまで気が回らんで全く触らんかったんですけどね。でこれプッシュってあるでしょ。これもう筐体の方にボタン、プッシュのボタンがあってですね、それをタワーが HP0 の時にこれを押したら、そのタワー攻略ってことになるらしい。敵を追いかけ、敵を追いかけて棒を置く。バトルの基本その4、責任にベースを壊せば勝ち。この赤い建物が敵のベース、相手より先にベースを壊せば勝利。さあ壊しちゃいましょう。というわけで本拠地に着いたわけですね。ちょっと本拠地の HP ちょっと減ってますけど、あこれを壊していく。要はですね、本気のボンバーマンだったらライフ制で、敵の攻撃食らったらライフが一つ減るようなシステムなんですけど、 HP なんですよね。その HP が0になったら自分が撃破されてリスポーンすると。で敵のゲー、この本拠地の HP を削り切ったら勝ち。こんな感じですね。おめでとうございます、あなたの勝利です。という感じで結構ルールが違うんですよね、皆さんが知っとるっていうか、これまでやってきたボンバーマンとは。さあ今度は実際のボトルと同じく4対4形式でプレイしてみましょう。実戦形式来ましたよ。敵は4人、味方も4人、協力して敵チームを、なんて書いておいたはい、ごめん読まなかった。というわけで今回はですね、味方と一緒に連携を取って戦っていきたいと思います。こう味方と協力してブロックを崩してアイテムを取る、それが序盤の流れ。まあそれはちょっと皆さん分かってもらえると思うんですけど、この丸っこいのサポーター、味方のタワーを守っています。NPC キャラも一応おるらしいわ、これ。こんな感じで。ちょっと丸いこのやつが右上に浮っきょるけど。こういう感じで、NPC が拠点を守ってくれる形になるらしい。ってことは敵の陣地にもおるよね、なんて考えながら俺はブロックを置っきょる。一応ボムはその NPC のキャラクターを焼いたりはせんみたいなんで、自由に置いていっても構わん。細いなここすごい細い道になってるけど、こういうところもあるらしい。こういう細い道で敵を出くわしたらちょっと怖いよね。バトルの基本その6、タワーを守るサポーターに注意。この赤くて丸いのは敵のサポーター、敵のタワーを守っています。見つかると体当たりで攻撃してくるので注意ですよ。という感じで NPC を退きながらも敵を攻めなあかんらしいですわ。こんな感じでめっちゃ食らってる俺これってあれなんかな、ちょっとそこまで考えてなかったけど、あやっぱ一定時間にちょっとずつ出てくるらしいな、ここから。あいてーあーエチエチ。気づいている方もいらっしゃるかもしれません。実はこのゲーム、自分のボムで自分が食らっても自分の HP は減りませんけど、スタンの効果がついて一定時間動けなくなります。それは味方に対しても同じです。なので味方との連携するときは自分のボムが味方に当たらないように気をつけるとも一つの注意ポイントらしいですね。こう乱戦勝ったらさ、なかなか気をつけにくいところあるけどね。またそれも味方との連携ってことで。バトルの基本その7、ゲートは壊して通る。なんか門が、関門みたいなのがあるらしい。道を塞いでいる赤いのは敵のゲート、壊せば通れるようになります。というわけでまた細いところ、それゲートを壊してからも敵を退きならあかんというね、結構細いよねこれ。
こんなとこで戦わなあかんわけよね。もうボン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 って、あ、倒した倒した。もうゴリゴシ感がすごいけどな、この辺になってきたら。それは自分も食らっとるし、あ、こんな感じでダメージを受けないんですけど、スタンの効果がつくんで、その間に敵に狙わないように気をつけなあかんわけで、ちょっとボムの置き方も工夫しなあかんのですよ。すぐに自分が死ぬわけじゃないけど。で、敵の目の前、さあ壊しちゃいましょうと。今回は敵の抵抗があるからね、その辺を気をつけながらも、なんで俺こんなところブロックを壊したんだろう。丁寧に1個しかないブロックを壊していっきょるという謎の几帳面さが出てきてるけど。味方と一緒におるね。この味方にボムが当たらんように効率的に行きたいところですが、やっぱちょっと巻き込んでしまう。ここで俺が思いついたのは、ここで周りをこういう感じで大きながら回っていくという効率の良さ。あ、でもここ伝わってますね。こう地方でちょっとボムを置きながら回っていけば結構効率よくダメージ与えれてるなっていう感じがします。そして味方と一緒に攻撃してボタンを押して攻略、フィニッシュ。いいですね、おめでとうございます、あなたの勝利です。こんな感じのゲームだったわ。まあこれが一連の流れ、ボンバーバトルいかがでしたか。次は全国対戦一人用ミッション、まあいろいろあるわけですね。ミッションもあるんやな、ミッションモードも対戦だけじゃなくて、そういう一人で楽しむ方法もあるらしいわ。というわけでボンバーガールのチュートリアルの動画を見ていただきましたが、プレイした感想というか体感で感じたこととしてはですね、あのスーパーボンバーマン R オンラインと比べてですね、ボンバーガールのキャラクターってちょっと足がゆったりめなんですよね。けどね、これってスーパーボンバーマン R オンラインのキャラクター結構足が速いイメージが俺には中にはありまして、中にはですね、あのキャラのスピードに目が追いつかないよって人がおるかと思うんですよ。そういう人にとってはボンバーガールのキャラのスピードってゆったりとってちょうどいいかもしれませんね。逆にボンバーマン R オンラインの方のあのスピード感が好きって人にとってはちょっとかったるいスピードかもしれませんし、そういうちょっとスピード感でこのゲームのちょっと好きとか嫌いとか分かれるかもしれませんし、最後にこのゲームのプレイヤブルキャラクターを紹介したいと思います。プレイヤブルキャラクターはこういう感じで結構可愛い女の子が揃っておりまして、中にはですねコナミの他のゲームのキャラクターをねモチーフしたキャラクターもおりまして、なんならこのキャラクターなんかねもうときめものヒロインそのものですからね。この中で俺が一番気に入ってるキャラクターがですね、このセピアってキャラクターなんですけどね、まっなんで俺がこのキャラクターが好きだっていうことは、ああ、俺のこと知っとる人はわかるよね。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 ゲームセンターでワンプレイ100円という比較的コスパのいい値段でプレイができます。なので皆さん、ぜひゲーセンに行ってやってみてはいかがでしょうか。というわけで今回はここまでご視聴いただきありがとうございました。次回の動画でチュートリアルではなくて CPU 戦を動画をアップしたいと思いますので、またそちらも見ていただければと思います。というわけで、シワゲ